テント結構腹さってる。あ、結構腹さってるテント。下はなんか見えねえの下は。降りるか。
そこの方ちょっと焦げてる。何？あ、多分コーマックだ。うん。あ、そこの方焦げとる。今回固形燃料があれだったんだよな。ちょっと大きかったんだよね。25じゃなくて30だったよね。固形燃料。ちょっと時間長すぎたかもしれない。25の固形燃料入ってなかった。30ばっかりだった。もういいやと思って。うん。混ぜてた。